から生まれてく認めたくないこの姿がさらに正義か罪人かわからないのが痛みの意味なのに治療は難しい難病宣告残酷でだから話して心から僕は空中分解始めるわけさ空にまんま舞い散る腕はなりふり構わず踊り出す影に隠れた足は気を使って去って散りばめてく愛した傷は誰にも愛されることなく